10番乗り場到着の列車折り返し22時6分発桃太郎線の総社駅です。列車到着をこの後2両つなぎます。列車到着をこの後2両つなぎます。足元の丸印1番から4番の位置でそのまましばらくお待ちください。10番乗り場到着の列車折り返し22時6分発の桃太郎線総社駅です。この後2両つなぎます。この後2両つなぎます。10番乗りはまもなく名物列車到着です。10番乗り場到着の列車は連結列車です。連結作業終了までドアは開きません。それ今そのままで足元丸印3番と4番、3番と4番のうちはもうしばらくお待ちください。連結作業終了まで今しばらくお待ちください。10番乗り場到着の列車は連結列車です。連結作業終了までドアは開きません。恐れ入りますが、足元の丸印3番と4番でしばらくお待ちください。津山線の津山駅ご利用のお客様は、9番乗り場足元にあります窓印1番から2番の位置で入れ次にお待ちください。